最初知るクリスチャン、キリスト教を知るまでの自分っていうのは仕事やプライベートの不安や問題っていうのは全部一人で抱えてて、宗教に対してちょっとあまりいいイメージも持ってなくて、興味も多分持ってなかったです。主は自らあなたに、ジャズサークルの OB の友人として上位に初めてそこで会いました。その後に上位にブリッジライブの誘いを受けて参加したのが初めてのきっかけです。でブリッジライブに何回か出た後ちょっと時間が空いちゃったんだけれど、その後たまたま同じサークルの後輩に同じブリッジの日曜礼拝にの誘いを受けまして、まあ、たまたま見に行って、そこで初めて賛美チームに誘われました。でそこで、まあ、誘いを受けて自分がベースを弾くことになったのが、まあ、ここのブリッジに来た最初のきっかけです。でその後その上位と個別でバイブルスタディをするようになって、さらにそのキリスト教のことを知って、で自分の中で神様やイエス様を信じるっていう決意はすごいできるようになりました。ただその中でなんか自分の信仰にちょっと自分の信仰が小さいなっていう不運があったんですけれども、それも上位に話した時にその神様を信じるっていうことが一番大切で、その信仰の代償っていうのは関係なくて、信仰っていうのはその成長していく中でみんなと一緒に大きくすることができるっていうふうに聞いて、その時にやっぱり不安がやっと取れて洗礼を受けるっていう決心ができました。自分の罪っていうものが、今までの罪っていうのがイエス様が十字架にかけられて許されたっていうのはすごい、それを知って神様の愛をすごい知りました。